待ちに待った、本当にですね、今、目の前に地球走行列車、イーストアイ、本当にですね、私ども、もう前からですね、学校を開拓できた、そしてまた新駅舎ができました、そんな中で、いつだ、いつだという、本当に地元の太鼓、今ここで、鉄道運輸機構さんをはじめ、工事の関係者、そしてまた、大勢のですね、皆さんの心の中で、今実現したという記念すべき日だと思っております。よかったので、私ども今日もまた経緯、先ほど上中首相のご挨拶の中にもございましたが、H5 の仲間ということで、僕を中心にですね、新たな一歩を力強く踏み出していきたい、そんなふうに考えております。